皆さんおはようございます。4月25日日曜日朝5時でございます。正確には5時9分です。もう太陽があそこまで昇ってますね。日曜日ということでちょっと油断しておりました。昨日一昨日よりは遅い時間のスタートになってしまいましたが、海は大変穏やかです。今日はですね、風がほとんどない状態で、故に少し寒い朝になってます。放射冷却っていうんですかね、こういうの、そのせいでちょっとだけ家を出るのが遅くなってしまいました。寒いといろいろ着替えに時間がかかりますのでね。それでは今日もウミネコさんたちの様子をみーみー出かけていきたいと思います。さあ、ウミネコ団地の方にやってまいりました。こうして近づいてみて気づいたんですけど、今日本当に鳴いてないですね。にゃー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 、すごい勢いで、普通鳴いてるんですけど、今日は本当に海も穏やか。本当に海も穏やか。漁船の音がここまですごくはっきりとエンジン音が聞こえてくるくらい穏やかな中で、ウミネコがあまり鳴いていません。ちょっとそれに合わせて僕も今忍び足になってるんですが、さっきまではパタパタ走ってましたが、今忍び足です。なぜなんだろう。昨日確認したところによると、もうほとんどのウミネコが放卵し始めておりました。昨日の午前中の暖かさで一気に、一昨日も良かったですからね、一気に放卵が進んで、出産ですか出産放卵が進んで、卵を温めてるんですよね。ほとんどのウミネコが。なのでそれと関係あるかもしれません。卵を温めながら、こう今の時間周囲を伺ってるのかな。それとも天気がとても穏やかなので、海が穏やかなので、ペアのうち片方が海に食事をしに行っているのかもしれません。少し少ないですね。少ない、明らかに少ないです。空を飛んでいる数が少ないゆえに、鳴き声が、まあ下で放卵してる時って鳴きませんから、放卵しているウミネコは鳴かないので、それでかもしれませんね。いや、不思議だな。昨日ですね、3月の終わりに、YouTube 動画アップ再開してから、操作が何しろもう50過ぎてますんで、 YouTube の操作の仕方がわけわかんなくなってましてね、ずっと確認することができずにいた、皆さんのコメントをですね、本当久しぶりに申し訳ないんですけど、全部確認したところですね、いやもう本当やっとボタンが押せたんですけど、ウミネコを観察するためにずっとカメラを動かさないで見せてほしいという、そういうコメントもありました。私それを一切無視してですね、うろうろしてたわけなんですけど、おそらくヒナの様子を観察したいということなんだと思うんですが、流木のところを映していてほしいという
要望がございました。もう一つカメラ持ってますので、それでというのは多分あそこのことだと思うんですね。あの海猫団地の中のでも一等地、流木ハウスのところをですね撮って、今温めてますよね、あそこで。これが子供が生まれてからもずっと撮ったら面白いんじゃないかなっていう、そういうことも思いましたので、ご要望がある限りできるものについては答えていきたいなと思います。はい、今日は雨降りでしたから、昨日の夕方から夜ずっと雨が降ってましたので、濡れてますね、ミネコさんたちのお宅も。一方今日はカラスがおりませんので、ちょっとだけのんびりとした空気が流れてますと思ったら来ました。ダメですね、カラスは僕ら人間が歩いたり車で走ったりするのもチャンスとして狙っているのかもしれません。本当に、油断や隙になっちゃいますんで、足早にここ通り過ぎたいと思います。あの辺りにね、あの看板が立ってるあの辺りに三脚を設置して、ウミネコさんたちを脅かさないようにしつつ、こう撮れたらいいのかなとちょっと思っています。おお、加えて飛んでってますね。あれで簡易的な巣を作るウミネコさんたちです。この辺りの葉っぱをつまんでますね。あそこにもつまんでるのがいます。つまんで持っていって、本当に簡易的な丸い巣を作って、その中に卵を産んでいます。よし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 、はい、おはよう、おはよう。わあ、いっぱいあるな。ほら、あー、今また温めました。あとでちょっとデジタル的にアップにしてご覧いただきたいかな。ごめんごめん、これ以上近づくのは良くないな。お、この個体は昨日も見たな。すごい悲観気象な。ごめんごめん、警戒の声を出しています。大丈夫かな。そこにそのついばんだものを置こうとしている一羽の鳥がいます。メスかな。あれをああやってサークル状にしてるんですよね。もう私がいるだけで彼らを脅かすことになってしまいますから、撮りたいけどそんなに近づいて撮っちゃいけません。全く葛藤ですよね。すごい葛藤です。また飛ばしてしまった。ごめんごめん、ちょっとだけ観察させておくれ。うん、
卵があった。邪魔してごめんなさいね。今日は本当に鳴き声が少ない海猫さんたちでした。ほら、ああやって会場にいるんですよね。多分、餌を食べに行ってるんだと思います。はあ、上がってきました。非常に穏やかな海です。これは今日は、空はちょっと残念に雲ながら曇ってますが、この海に関して言うと本当の凪です。波一つない。いい天気だな。穏やかそのもの。これは今日の船は揺れないな、穏やかそのものです。はい、実はここ数日山菜採りをやっておりまして、行者ニンニクを採りまくっております。あの匂いがまたねたまんないんですけど、まあ私はそう毎日毎日こんな行者の皆さんの足元にも及びませんが、真似事のようなことは歩いたり走ったりっていうことでしているのかなと思いますので、その体力作りというか栄養補給にはとてもいいみたいです。自分で食べながらもそう思います。はい、でよいしょよいしょ。でもう一人じゃ食べきれないぐらいの量を取りましてね、これを苫小牧にいる我が最愛の妻に送るかなぁと思っています。さあ上がってまいりました。静かです。本当に静かです。ご覧くださいこの海。ですね、この間寒い中耳を温めるために、帽子のつばに、カメラをつけてるっていう話をしましたけど、副産物がありました。私の頬骨にですね、カメラのお尻が固定されておりまして、それと靴
口のそばにカメラのマイクが来ておりますから、前にも増して、マイクが声を拾いやすくなってます。ボーボー音が、ボーボーした風切り音があってもマイクが声を拾うように、そしてあまり大きな声を出して鳥たちを驚かせずとも、声が拾えるように、私の声が拾えるようになりました。非常にありがたい副産物でありますので、このまま続けていきたいと思います。このカメラで見てみたいと思います。久しぶりだな、本当にこのカメラ使うの。はいはい、こんな感じです。こんな感じでつけてるので、ますます声が入りやすくなっていまーす。そしてさらなる副産物としてですね、喋った息が時々カメラにかかり、カメラのレンズが曇ってしまうという嬉しくない副産物も生み出しています。まあ全てにおいて完璧な状態などというのは、まあ、ないと思いますので、この状態をむしろ楽しんでいきたいなと思ってます。だけど少しカタカタ言うのかな。よいしょ。さあ上がってまいりました。よいしょよいしょよいしょ。はあ、穏やかそのもの、いい凪だな。今日はいい凪だ。どれ、おお、船が出漁してますね。魚をいっぱい取ってるんだと思います。さてさて、そんな中、こっちのでかいカメラで撮影してみたいと思います。少しはアップが撮れるかな。何かを一生懸命訴えてますね。いよいよカラスが集結する季節になってきたんですかね。はい、上がってきました。風はそんなにないんですが、さすがに、ここに来ると結構ありますね。それと相変わらず寒いです。今日ね、もう4月も終わろうとしてんのにね、これ体感5度ぐらいしかないですよ。きっとそんなもんだと思います。さて、それにしても皆さん、緊急事態宣言が発令されるっていうことが決まって、対象地域になっている皆さんは非常に不便を強いられていることだと思います。私ジョギングバカもですね、次女が兵庫県に住んでおりまして、そこに、孫が、可愛い孫が誕生しましてですね、やっと会いに行けると思ったらずっと我慢してたんですよ。去年からずっと我慢してたのに、やっと会いに行ける
ゴールデンウィークって思ったら今度の事態でしょ。本当にもうまたかというよりもう怒りしかないですね。いや、緊急事態宣言が今の段階で必要ないって言ってるわけじゃないんですよ。私が怒りを感じてるのは、無策ね、無為無策に陥ってるこの日本政府に対して怒りを感じているんです。だってそうじゃないですか。同じように島国で、しかも中国にもっと近い台湾ね、そこが抑え込めてる。そしてお隣の韓国、韓国も日本よりも死者の数で5分の1以下。日本だけ東アジアでこんなに多いんですよね。1万人以上の人が亡くなって、今また緊急事態宣言を出さなければいけない、そんな時にオリンピックは一でもやるんだと、バカなんですか。金だけ、今だけ、自分だけっていう風な安倍政権以降の日本の風潮に対してそう言って揶揄した言葉がありますが、まさにその金だけ、今だけ、自分だけを地で言ってるじゃないですか。まったく庶民は孫にも会えずに、生まれた孫に一度も会えずに我慢してるっていうのに、それをね、政治家の人たちはね、どう考えてるんでしょうね。いや、何も考えてないのかな、何も考えてないのかな、そんな気がしますね。本当悲しい限りですよ。こんな日本に誰がしたって、いや、できるのは、変えられるのは政治家の人たちですから、もっと自分の仕事にやりがいと使命を感じてやってほしいですね。うまくいってるよその外国の例はとことん真似して参考にして、国民の命を守ってください。なんとかの一つ覚えみたいに、国防の話になると国民の生命財産を守るって言うじゃないですか、政府の人って。前安倍総理もそうでした。今の菅総理もそうですよ。何かって言えば国民の生命財産を守るって言うんだから、今こそ守ってください。オリンピックを中心にしてでも守ってください。人流は止めたいけど、オリンピックはやる？そんなこと言って国民がみんなちゃんと従うですか？従うわけないでしょ。国民の本音を押し分かれば、お前らガンガン送別会やって厚生労働省でクラスター発生させたり、政治家もガンガン焼肉食いに行ったりして、何の責任も取ってないじゃないですか。いや、厚生労働省の人たちの方がまだ注意されたり処分されたりして責任取らされてますよ。一番上にいるはずの菅総理本人や、なんて言いましたっけあの人、幹事長、3回あ4回幹事長もね、5回いや、国民は誤解してないですよ。あなたたちは自分のことしか考えてない。そして今度のコロナ対応において失政を重ねた、失政を重ねたのに、その失政を認めようともせず、また謝ることもしない、こんなの全部第二次大戦の時の日本の対応と同じじゃないですか。どこが違うっていうんですか。もう呆れ果てて物が言えないんですよ。
私は。はい。なので、はっきりと言わせていただきます。できないなら政治家やめてください。国民は死んでんですよ。1万人といったらもう死者の数で阪神大震災を超えています。それくらいの数の人がコロナで亡くなってるわけです。死亡者の中に、ここ1年の死亡者の中にコロナで亡くなったかもわからないけど、検査をしないでそのままダビに付されたので、実のところわかんないっていう人も含まれているそうです。本当にどんな言い訳も許されません。できないならオリンピックも政治家であることもどちらもやめてください。それでできる人に変わってください。いや、本当に全くできないならニュージーランドや台湾の人にこのコロナ対策がアドバイスもらって代わりにやってもらったっていいですよ。いや、何党だっていいんですよ。みんながコロナで死なないで済む、そういう世の中になるなら何党がやったっていいんだ。まあ、今年中に選挙が開かれるそうですけど、今政権を担っている人たちだけにはとにかく絶対に投票しません。だってコロナで死にたくないですからね。それと孫に会いたいですもん。孫に会うためにいつ選挙があってもきちんと投票行動したいなと、投票にで意思表示したいと、そう思ってます。さあ、それでは一周終わりそうですので、そろそろここでお別れしたいと思います。相変わらずちょっと寒いままです。太陽さんは顔を出してくれません。ここでお別れしたいと思います。本当に寒いんですよ。こんな風にしなきゃいけないぐらい、ちょっと軽くジョギングしててももう頬に当たる風が冷たくてしょうがありません。それでは皆さん、今日も一日お元気でお過ごしください。最後までご視聴いただきありがとうございました。また次の動画でお会いいたしましょう。失礼します。